お疲れ様です。ラットです。ということでね、今日僕らシロアリやっていきたいと思うんですけども、ですね、今日はね、こちらのマジャッチャロイフデッキを、まあ、このね、新環境はどうなのっていうので、まあ、使ってね、いきたいなと、思います。ちなみに、まあ、今シーズンは、ウォールブレイカーね、が流行って、ネクロも流行ってっていう感じの環境になってて、その、メガナインとかね、なんか増えてるんですよ。その、ウェブとかネクロ対策か知んないんですけど、なぜか、このローヒョグの天敵であるメガナイトが増えてて、まあ、若干ね、辛い。しかも、なんかね、こんな感じで、高回転の、ウォルブレイカデッキ、バルキリーにだったり、なんかね、こう、エレキとか、こう、メガナイトとかね、結構この、ローヒョグ、このデッキ、メタデッキやん、みたいなね、このデッキのメタみたいなのが増えてるんですけども、それにもね、全然、その、勝てるんで、ぜひね、立ち回りを、皆さんにしてもらいたいかなと思います。はい。で、ちょっとね、今ね、マジで、もう起きて30秒ぐらいで動画撮って、今目も開いてないし、まあ、もともと僕目細いんで開いてないようなもんなんですけど、目も開いてないし、ね、ちょっとプレイが途中、死んでたら、申し訳ないんですけど、しっかりね、立ち回りを解説して、僕、今ね、クラロは、ま、新環境で新しいデッキも出てるんですけど、もう僕の手持ち、僕の一番ある自信になるデッキは何ですかってなった時に、このロイフグって言いたくなりましたね。うわ、ジャホ来た。これやばいっすよ。世界で、ジャイプリプリコカツって言われる、ジャイプリプリにヤリゴブコウモリギャングが入ってるデッキを使ってる人たちがいるんですよ。まあ言ったらこのジャホっていう人しか正面使ってないんですけど。で、たまにこのシーズン終了で上に行く JPP 枯渇の、まあ世界一上手いのがこのジャホっていう人なんですけど、本物だったらもう終わりますね、正直。ネクロ、ゴボリ、まあバルーン、ディガーだったかな。ディガーだったからちょっとわかんないですけど。で、相手のネクロは、まあ、弱点が言ったらコウモリですね。これちょっとバルキリーで止めつつ、オッケー、ウッドでも止めつつ、オーケー。ここはね、一回ダメージ許容して、相手が雪玉までね、打ってるんで、カウンターでね、ロイフ繋げていきます。コウモリをつけたいけど、ハンター、ハンターネクロ。で、相手のデッキわかんないですね。ハンターネクロゴボリ。ハンターネクロ、ディガーがあったから、まあ、メガナイトディガーとかかな。これ絶対裏でしょっていう。オッケー、アイゴレでハンターの攻撃封じて、で、まあ、こんな感じで、まあ、アイゴレミニピーの形が勝手に作られると、まあ、強いですね。ネクロ、ウォールブレイカー。まあ、ウォールブレイカー削りじゃないかなと思います。なんで、正直個人的に言うと、このバルキリーがね、そう、バルキリーがマジでね、厄介。もうウェブぐらいだったらね、全然その、抑えれるんですけど、バルキリーがマジで厄介なんですよ。で、今、バルキリー最短で、ここですね。まあ言ったら多分ハンターしかないと思うんで、こういう感じで、あーはー、いたわ。いや、ゴボリが結構厄介ですね。こんな感じでね、そのマジアチの前にミニピックとか出してあげると、結構相手は辛いと思います。で、次に来るのがディガー・ウォルベレカーぐらいかな。なんで、ファイブ構えたいけど、まあバルキリーまだ回ってないので、ロイフ飛ばしつつ、こうマジアチに抜いて削っていきます。で、ファイブは一回止めて、よいしょ。うわ、やべ。これやべ。これでもウォールブレイカー来たら惜しいな。来た。これバルキリーは強いですね。よいしょ。オッケー。あと463なんで、まあ、マジアチャーとか5削りでもいけそうで、相手がスペル打ってないんで、もしかしたらスペルがないかもしれない中型スペルですね。雪玉しか打ってないんで、後ろからマジアチャーあるんかい。ありましたね。でも多分、このコウモリが辛い説がある。オッケーオッケーオッケー。後ろからミニペッカーしつつ、丁寧に行きたいですね、丁寧に。ヤングも流しつつ、高山マジアチャー。結構でもね、相手もうまいですね、土回りが。よいしょ。一回ね、様子見の、待ちからの、攻め。ああ、ゴボリがあるのか。ゴボリがすげえ厄介なんですよね。で、マジアチャで、あ、OK。ロイフグの奇跡。あと問題、ディガー削りなんで、そこをね。これもウッドで削っていきます。
まあ、いい位置、やばい。これ、ローフ飛ばして、てか、5打ったら終わりですね、正直。もう、ここまで来たら。OKOKOK。やばい。やばい。うわー、最悪。そんなことある。ちょっと待って、最悪だ。うわー、今のは、やば。待って、も、め、そんなことある？いや、うまかったんだよな。いや、でも本物じゃない説あるな。さすがにか。本物サバークか知んないけど。いや、今のはね、もったいない。ちょっとね、もうちょっとあの、相手が、高回転の、まあ、ウェブリガポイだったんで、どうしようかな。ディガー、まあ、ディガーはミニペカギャングで拾んで、ウォールブレイカーは多分基本単体では飛ばさないんで、まあ、そこやっぱ5覚えてって、それか、アイゴレでね、端前、あの、ふたして、ギャングとウッドとかで、処理でよかったんですけど、いやー、もったいないですね。なんか、もっと強め、マジアチをしてよかったかなってイメージがありましたね。結局、ポイズンで死んだんで。はい。なんで、まあ、もう、相手がね、メガナイトとかバルキリー、まあ、バルキリーだったら、あの、やっぱ、ロイフ飛ばした瞬間にバルキリー防衛してくるんで、そこマジアチに抜けばいいんですけど、あの、ゴボリがね、ちょっとやっかりですね。5ボリとバルキリー2枚あったんで、どっちの防衛してくるターンかしっかり、読んで、バルキリーで防衛してくるときに攻めマジアチャですね。あの、ロイフグ相手にメガナイトとバルキリーとかいったら通んないんですけど、その分、マジアチャで、ね、ダメージを防がないといけないんですよね、このデッキ。言ったらロイフグで削るんですけど、ロイフグは餌で、餌を撒いて、言ったらマジアチャでしっかり抜いていくみたいな感じですね。じゃないと結構あの削れないですね。相手が結構ディガポイ今多くなってきてるんで、そのディガポイに対してロイフグで削るっていうよりもマジアチャでね、まあロイフグで1000削って、マジアチャで1000削って、まあ言ったらスペルで残り500削るぐらいのイメージを持ってもらいたいですね。とりあえずうーんと流して様子見つつ、ウェブ来たらまあ速攻ギャングかファイブを、もし相手が流してこないんで一回待ちですね。で、あの、早めのタイミングにロイフグを飛ばしてしまうと、相手がね、マチアチャを、じゃねえわ。相手が、あの、メガナイト持ってる可能性があるんです。それなんで、できるだけ序盤はね、飛ばさないですね、今季は。ちょっと様子見から。でも、ここは相手がライトニングまで打ってんで、攻めます。ここはね、相手がライト打ったんで、今、アド、あー、ゴレだ、ゴレ取るね、タルババ。オッケーオッケーオッケー。こう相手がライトニング打ったタイミングは、相手が4コストしかないんでね、その瞬間。逆性ロイフグコウモリで7コストで攻めて、まあでも綺麗にね、防御されましたね。はい。だから5例だと思いますね。5例ファルチェのか、まあアイスイズか知んないけど、またね、アイゴレマジアチェ作りつつ、ファルチェですね、やっぱり。で、ここ逆性ロイフグ飛ばすと、多分5ボリがあるんじゃないかなと思いますね。まだ出てないと思うんだけど。あ、これ5ってよかったな。おい。オッケー、これ。あ、やばい。自分で変えちゃった。やばい。待って、やばい。うわ、最悪だ。待って、ミスってる。これミニペック咲いたらよくない。このカウンターがやばい。これ一回逆再攻めて。まあ、ですよね。からの、高回転でマジアチャ回し、ギャングも出しつつ、オッケー。あぶねー。いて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 。そう、ゴレがね、ちょっとね、これ絶対一発ぐらい毎回入るのがね、辛いですね。で、これ、そう、ファルチが来る。で、多分ゴボリがあると思うんだけどね。あー、ありますね。そう、まあ、ゴボリトルネのファルチベビーなんで、結構ね、泣きたいですね。このゴレもね、今増えてるんですよ。なんか、たまたまこのね、僕のお気に入りマジアチャロイグのね、メタデッキみたいなのがすげー増えてんすよね。知らないんですけど、本当に。ちょっと困りますね。でもこれはちょっといい攻めなんじゃないの？オッケーオッケーオッケー。ここは回転でマジアチャ回しつつ、コウモリが多分ファルチアの竹取れる。オッケー。これ今相手ライトニングって瞬間なんか絶対辛いで、相手あの軽いのがないんですよ。で、言ったらこのミニペッカがだるいはずなんですけど、ロイフグで受けてゴボリについでるくらいてしまうっていう、泣きてー。ちょっと今のミニペッカ皆さんあの、シャシャ飲んでください、ね。たまにあの、陸行けねえだろってこう、ミニペックとかランボ始まり出すじゃないですか。今のはその、
一番外れなパターンですね。これはケツマジアチャして、攻めマジアチャも通したいですけどね。ライト絶対来る。で、ゴボリかな、また。そう、このね、ゴボリがね、ないターンをどっか狙いたいんですけども、絶対あるんだよな、相手マジ。よいしょ。マジで。俺にどうしろと。これマジアチャで、ゴレ多分来ない。一回来ないんだ。やば。めっちゃライト打ってくる、この人。ライトニングでしか削ってこない。やばいっすよ、マジ。一回丁寧にいっか。だからタイブレーカーだ。タイブレーカーだから、もうライトでしか削ってないんだ。いや、だる。ちょ、待って。これ、そう、タイブレーカールール。マジで忘れてた。そう。このグラチャレにもね、タイブレーカールールが採用されない。だからこそ、右下のマジアチは良くないですね。うわ、やば。いや、これはね、ここも、倒しに行く。もう守れない。だから、最後死ぬ気で耐えて、OK、ミニブック刺さるよ、これ。はい、来たー。え、待って、お願い。よし。危ねー。よろ羊くん。喜び羊くん。危な。いや、ちょっとね、そう、このゴレもね、正直きついなんで、もうミニピッカーをどうにか通すしかないってやつですね。まあ、ダクネが強化されて、ゴレもね、若干増えてる感がありますね。なんで、ゴレはしっかりその、アイゴレミニピでゴレを溶かしつつ、そのままカウンタープラスの、2周目のロイフグ、プラスマジやっちゃうみたいな感じなんですけど、いやー辛いですね。メガナイトの方がこれならね、正直相性いいですね。メガナイトは、言ったらポイズン入ってないんですよ、最近。まあ入ってても別にいいんですけど、入ってなかったら、もうマジアチャを気づから何回もで、マジアチャが残ってたら、その前にロイフグを絶対つけるっていうのを、そういう考えをやめてしまえば、正直、ロイフグからしてメガナイトは別に全然怖くない敵になりますね。普通に後ろマジアチャからの、アイグルコウモリとかで、なんか、ロイフグ飛ばすよ、飛ばすよで、飛ばさずに一回捨てて、またマジアチャが正面回るんで、なんか、ウッドレテキテオニン、削りつつ、またマジアチャって繰り返せば、正直ね、これウェブが来ますね、これ。で、ウェブ、これコウモリとかじゃ守れないんで、ファイブボーイかな、来たら。はい。よいしょ、美味しい。これは美味しい。はい。なんで、このマジアチャの前に、その、ロイフグを絶対つけるっていうのを、相手がメガナイトの場合は、その考えをやめた方がいいですね。まあ、メガナイトの場合はなんですけど、多分これ相手、ボムタワーのやつだと思いますね。多分、ロイフグ飛ばしてもボムタワーいるんで、そこがむずいですね。なんで、ミニペマジアチャとか組みつつ、そこに、どうにか、やば。ちょ、待って。え？ちょ、待って待って、いて、危ねえ。痛えな、なんで、どこにかね、先に咲かしたいで、スペルが相手打っただけだと思うので、こっちですね、もう削られてるサイドに、ガイモタイムでいきたいですね。で、ディガーウッドで、マジアチャ処理してくるか、一回後ろからユニットを見てくるかだと思うので、あ、来た。だろうね。さっきも同じ戦術食らわないですね。で、ここで、多分、ボムタワーを抑えてくれるのかっていう。それはちょっとね。で、ここはマジアチャ残ってるんで、この前に出すだけで多分相手絶対辛い。OK。OK。まあ、ここはね、そう。ボムタワーで守られちゃうんですけど。OK、OK、OK。で、こんな感じに繰り返していきたいですね。ちょっと今ね、流れを使いましたね。で、ボムが、相手のデッキ 2.4、ボム、ボールブレイカー公開ね、デッキなんで、ちょっちゅね、大変なんですけど。よいしょ。やばい、めっちゃ攻めてくんじゃん、相手。そんなに？なんか、そんなに攻めるっていうぐらい攻めてこられたんですね。やばい、これ打った早く。これマジでね、ロイフグが、でもこれマジアチャがそう、相手は絶対しんどいんで、これマジアチャ圧倒的延命イメージですね。マジ、もう圧倒的マジアチャゲーしてます。うまっ。でも OK、OK、OK、OK。で、ここ絶対ボムターン残すないと思うので、進めつつ、オッケーオッケーオッケー。これマジアチャですね。マジアチャが大事、世界を変えるマジアチャ。マジで言ってなかったな。個人的に、
新環境、マジアチ環境だと思ってて、まあ、ファイブデッキがシンプルに減ったっていうのと、まあ、あとは、これスペルなしのデッキもいるんで、それに対してやっぱマジアチャで、って感じですね。なんで、普通にマジアチャの、まあ、言ったらあとは高回転のデッキ、マジアチャ高回転で回せるデッキが強いと思うんで、まあ、そのデッキ自体がね、まあ、神器とか、まあ、こんぐらいロイフグとかしかないんで、メガナイトにはね、若干きついかもしれないんですけど、立ち回り次第ですね。メガナイトだとやりたかったですね、正直。なんで、このメガナイトのリップでもいいんだけど、言うてね、むずいっすね。もうこの辺のバルキリー、まあまあまあ、またね、ちょい、このデッキね、僕のただお気に入りなんで、多分動画出す回数も多いと思うんで、ね、ぜひね、こちらね、皆さんも、使えてみてください。というわけでね、またね、ちょっと、近々このデッキとか他もね、新学、あ、エリゴレだ。エリゴレが今日、なんかね、来る。これ。会社まで3分。はい。というわけで、こちらね、ぜひ、皆さんゲットしてみてください。エリゴレ動画の解説もまた出したいなと思います。では、よければね、チャンネル登録と高評価の方もよろしくお願いします。というわけで、お疲れ様でした。